映画鬼神を監督させていただいた小川美沙と申します。この鬼神第14回田辺弁慶映画祭でキネマイスター賞を受賞し、今回田辺弁慶映画祭セレクション2021での上映が決定しました。まあ、ホラーというジャンルではあるものの、どちらかというと最高スリラーやサスペンス的な作品で、心に残る美しい映像を心がけました。撮影当時17歳の私が1年以上かけて、そして全身全霊を込めて作ったこの作品を皆様に楽しんでいただけたら何よりの喜びです。鬼神テアトル新宿で9月の11日、12日、13日、そしてシネリーブル梅田で27日、皆さんぜひ見に来てください。一番愛する者の心臓を彼女の足元に。罪人の死を悲しんではいけません。教会の人たち以外とは見ない、しゃべれない、遊べない。誰か入ってきたの。神を愛し信ずる者は地獄へ落ちることさえ恐れない。あの人地獄に行くのかな。帰ってきて。もう嘘をつく必要はないのですよ。その像を鬼神と呼んでくださいね。東京ボーダーレス TV。